はい、皆さんこんばんは、MWEBCOM1 です。ですね、今日は、ネスレから、ネスルっていうのかな、ネスル日本のネスレさんから出している、キットカットをね、ご紹介したいと思います。ですね、これは、なんか期間限定かかんないけど、これ明治これね、ちょっとね、メリークリスマスなんかね、期間限定らしいので、これは後で、レビューしたいと思います。これね、チョコレートなんでね、冷蔵庫に入れとかないといけないですね。ではね、外観です。これ昨日セブンイレブンで買ってきたものなんですけども、開けてみたいと思います。外観これ1本だけですね。ちょっとほろ苦コーヒー味とかなんか書いてあるんですけど、開かないからハサミ使っちゃうよ。匂いはね、あ、これオレイヨン、パキッてオレイヨンになってますね。こんな感じですね。ではいただきます。匂いはね、コーヒーっていうかなんか、まあ、チョコレート。ではいただきます。あー、アーモンドの味がするけど、ちょこっと、この苦、ちょっと苦いコーヒーが風味入っても味しますね。うん、さすが、ネスレ日本さんですね。キットカット結構僕大好きなんで、あんまり最近食べてなかったんですけど、こんな感じですね。あー、後からちょっと苦いな。大丈夫かな、この状態大丈夫かな。昨日ね、まあね、これとかね、これ合うんですよ。今日は、これをご紹介しました。もうね、ちょっと待ってくださいね。通過しました。まあ、結果的に言うと美味しいです。美味しいんですけど、ちょっとコーヒーにない味、美味しいですね。なのでみんなも買ってみてはどうでしょうかね。なので、いつも言ってるんですけども、上のボタンからチャンネル登録ができますので、よろしくお願いします。ではね、この辺で失礼します。